シラキュースはアメリカ合衆国ニューヨーク州中央部に位置する商工業都市である。地域人口は14万7306人。都市圏の人口73万2117人である。市名はイタリアシチリア島の都市シラクサに由来する。オノンダガ軍の軍庁所在地であり、ニューヨーク州中央部の経済、教育の中心地である。この市には有名私立大学、 シラキュース大学のキャンパスがある。同校のフットボールやバスケットボールの試合時には市民が会場に応援に詰め寄り大変な賑わいを見せる。2003年には男子バスケットボールチームが全米優勝した。シーラキューザはシラキューズ、セルクジゼッ z シラキュース、セルクジュエ s サイラキューズ、サークゼッ z セラキュース、スロカジュエ s など様々に発音される。 現地ではシラキュースやセラキュースが多い。1654年に潮泉が湧き出し、以後南北戦争までの長い期間にわたって、西園業で栄えた。1825年に正式な村となった。その5年後にはエリー運河が完成し、五代後の水上交通における重要な拠点の一つになった。1848年に近隣のサリナと合併し、 地に昇格した。1870年にはシラキュース大学が創立された。20世紀に入ると産業ブームが起こり、シラキュースはニューヨーク州中部を代表する商工業都市としての地位を確立した。第二次世界大戦中は特殊校をはじめとする重工業が栄えた。しかし人口は1950年に22万1000人を数えたのをピークに減少に転じた。 原因は産業の衰退、郊外移転による人口の郊外、州外への流出であった。1970年代には長年にわたって市を支えてきた製造業も衰退し始め、失業のさらなる増加を招いた。しかし都市圏全体では人口は2.5%増加し、顕著な成長を見せた。1980年代には、 アフリカや中米からの移民がシラキュースに流入した。近年においては、ラテン系住民のほかボスニア・ヘルセゴビナ、スーダン、ソマリアからの難民が多く流入している。シラキュースは、北43度2分49秒、西経七76度8分40秒に位置している。アメリカが州国統計局によると、シラキュース市は総面積66.4平方キロメートルである。 このうち65.0平方キロメートルが陸地で1.4平方キロメートルが水域である。総面積の2.15%は水域でオノンダガコが含まれている。気候は寒冷で、オンタリオ湖の湖水高下雪により、全米一の豪雪都市として知られている。年間降雪量は325.1センチメートルに、及び都市部では全米一位であり、時折、 最新積雪は100センチメートルを超えることがある。アムトラックのシラキュース駅、アムトラックのシラキュース駅がウォルシュサークル1にある。シラキュース駅には下記の列車が停車する。以下はポストスタンダード市によるシラキュースの10大雇用種である。2005年1月調べ、シラキュース大学のフットボールの試合シラキュース名物の料理としてはダイナソーバーベキューが挙げられる。 店舗自体はニューヨーク州に3店舗しかないがバーベキューソースが好評を博し全米で販売されている。地方都市にはふさわしくないほどに巨大なショッピングモール、カルーセルセンターがおのんだがここ半にある。また、I-90 を西に1時間行くとアウトレット、ウォータールがある。以下は2000年における人口統計データである。ありがとうございます。